ポーランドのドッグショーでのイーストシベリアンライカライカは、ロシア北部及びシベリアに生息する猟犬の一種で、ある。いくつかの犬種はその名に、ライカを含む。ロシア語の、ライカは、吠えるという意味の動詞、ライアートから派生した名詞である。ロシアの犬に関する文献の中では、ライカは、ロシア北部及びその周辺地域で、伝統的に飼われてきた。 両県全般を指して用いられており、ここには国際畜県連盟等に登録されているライカをイノナに含む数種だけでなく、国際畜県連盟では北方の両県に分類されている犬種等も含まれている。例えば、ロシア語ではノルウェジアンエルクハウンドはノルウェジアンエルクライカ、フィニッシュスピッツはフィニッシュバードライカである。また、国際畜県連盟で 北方のソリーヌに分類されるようなツンドラ地帯に生息するソリーヌをライカと呼ぶこともある。例えばシベリアンハスキーをヤクートライカと呼んだりサモエドをサモエドライカと呼ぶ例が見られる。ロシア語にはこの他に犬全般を指す言葉としてがある。カレロイコールフィニッシュライカ国際地区県連盟が認定する犬種の中にはライカを含むものが次の3種ある。 これらはいずれもロシア及びシベリア原産の犬から作出された犬種である。また、フシー公認犬種以外でもカレロイコールフィニッシュライカのようにある程度国際的に知名度のあるライカがある。コーレルライカロシアの猟犬だが詳細は不明。ゾリアンライカロシアの猟犬だが詳細は不明。ツングースライカシベリアの猟犬だが詳細は不明。 ネネツハーディングライカネネツ自治管区に在住している、ネネツ族に飼われている、ライカ犬種。トナカイを管理したり、番犬や狩猟に使われている万能なライカで、サモエドの親戚種である。外見もサモエドに近いが、毛色は白だけでなく、タン、グレー、ブラックなどがある。ノースイースタリーホーリングライカシベリアの極東地域のソリーヌ。フィノライカロシアの良犬だが、詳細は不明。 ラッソイコールフィニッシュライカフィニッシュライカの禁煙種だが、毛色はオン。カレロイコールフィニッシュライカと同種とする見解もある。ラップランドライカロシアの両犬だが、詳細は不明。ありがとうございます。